見えた。キリンさんさ、ちっちゃいキリンさんと大きいキリンさんいるね。ねえ、何頭いる？わかる？2個？嘘。ねえ、今あーちゃんおーいってやってる子、こっちの方来たよ、キリンさん。歩いてるね。かわいいね。尻尾あるね。尻尾長いね、キリンさん。あ、こっちの方来たよ。来た。キリンさんこっちの方来たよ。ねえ、来た、こっちの方来た。キリンさんって。はよ。お、近いね、キリンさん。水やろな。でもなんか茶色い。お散歩してるのかな、キリンさん。